哎呀，妹妹，你又不是不知道，我最讨厌那些矿工兵，问饭却你把不问张亮。去年京劇だったり中国の現代劇のに関する授業を取っていて少し学んでいたので実際にできて嬉しかったです。なんか今若者でどんどんこう考え方とか新しくなっていると思うのでこうそういった大学生だったり若者をはじめとしてこう新しい世代が意見をこう積極的に交流していくことは大事なのかなと思います。自分がこう映像で見ていた時はこうすごく滑らかな動きで綺麗だなと思っていたんですけどこう実際にこう何枚も服を着たりこういう底が平らな靴を履いたりしてすごく動きにくいのでこれを着ながら表現するのはすごく難しいと思いました。